ケシブアンプステーションの本田です。はい、ロックハウス池部の丸山です。では今回はですね、はい、先日リリースされました、ヒリックス HX シリーズの新しいバージョン、バージョン 3.15 ですね。はい、はい、3.15 で、今回内容はですね、はい、アンプが1種類、追加、それから、エフェクトが28種類追加、28種類たくさん増えました、ね、結構たくさん、増えております。で28種類のうちですね、はい、10種類が新たな HX エフェクトという形で、残りの18種類が、レガシーエフェクトですね。あの従来のマジックスに、の製品に入ってたものになってますね。新規に取り込まれたと思います。はい、でですね、実際ちょっと音の方でですね、はい、聞いてみたいと思います。はい。はい、では、追加されたそのアンプのモデリングですね。はい、こちら、ライン6バント。バント。バントですね。はい、こちらになっておりまして、これが新しく入った、はい、新しく入ったもので、70年代初期の、まあ、オレンジと、抽出力の、まあ、フェンダーのツイードのアンプの、まあ、特徴を持っているという感じになっておりますので、まあ、多分まあ百聞は一見じゃないですけども、はい、音をちょっと出してもらいましょうかね。あ、ちょっと、はい、じゃあ弾いてみますね。まあ、確かにちょっとそのフェンダーっぽさであったりとか、歪みのこの何ですか、バイオンの部分にちょっとブリティッシュ感といいますか、オレンジっぽさを感じますよね。クランチな感じのサウンドが楽しめそうですね。はい、ボリュームコントロールなんかも効きそうですね。ちょっとやってみます、はい。ピッキングニュアンスとこの反応が良いですね。あ、はい、反応いいっていうのがいいですよね、やっぱりね、はい、こういうクリーンからボリューム上げて、なんか使いやすそうなアンプの音ですね。はい、ちょっとリアでも鳴らしてみますね。はい、ボリューム絞って、うんうんうん、いい感じですね。感度がいいですね。でですね、このまあベンババントゥですね。非常に、はい、ちょっと特徴的なコントロールになってまして、うんうん、いわゆるよくあるトレブルミッドベースではなくて、まあフィルターと、まあ、ミドルっていう感じなんですね。はい、トレブルじゃないんですね。なんでまあここでまあトーンコントロールしつつ、このミッドがちょっと特徴的なので、はい、ちょっと弾きながらここちょっと動かしてみましょうか。はい、ちょっと音出します。歪みの強さ変わります、ね、そうですね。なんでミドルのトーンコントロール、はい、まあ原因をこう足してるみたいな、原因のコントロールになってるみたいな、そのコントロールになってますね。単音弾きの方が分かりやすいですね。あ、かも。はい、ではエフェクトの方ですね。はい、今回追加のこちら HX エフェクトという形になりますかね。はい、アンペグオプトコンプ、お、いいですね。ね、時期ありますよ、ね。まあ、ありますね。まあ、アンペグですけれどもね、もちろんギターでも、はい、使っていただけるので、まあ、ちょっと実際じゃあ音の方ですね。はい、結構聞きがいいので。じゃあ今オフの状態。あ、オフから、はい。はい。はい、はい、ちょっと待って。じゃあ音の状態。自然な感じで気持ちいいです ね、 ですね、結構かかりが強いんで、あのコンプ上げるともっとバッコシかかっていたりとか、じゃあ深めにしますんで、
結構ね。なんで幅広く使っていただけると思います。はい、気持ちいいですね、これも新しく搭載されて、はい、はい。はい、じゃあ続きまして、はい、アンペグリッキファイヤーですね。はい、リッキファイヤー、はい、コーラス。コーラスですね。はい、なります。まあ、もう、とりあえず弾いていただきましょう。はい。はい、綺麗ですね。すごい綺麗ですね。涼しくて爽やかな感じ。そうですね。爽やかです、クリーンなコーラスサウンドです。これレイトとか変えるとどうですかね。まあもちろんその揺れ具合とか変わる。もちろん極端なセッティングちょっと飛び道具チックな感じ。まあこのぐらいがちょうどいいでしょうね。そうですね、はい、気持ちいいです。はい、じゃあ続きましてはね、ここからディレイ、はい、結構今回ディレイがいっぱい、ね、追加されてまして、多数入ってましたね。やはりちょっと、まあ、世間的な流れといいますか、うんうん、まあ、かなりこう、実験的といいますか、あ、ちょっと飛び道具的な、面白いディレイがね、今回たくさん入ってますので、はい、まあ、多分そうなってくると、使い方それ、人それぞれっていう感じになってきますので、でね、うん、まあ、とりあえずちょっと音の方ですね、聞いていただくと、はい、まず最初がヘリオスフィア。ヘリオスフィア。パラメーターもね、こんな感じなんですけど、はい、まあ、ディレイなんですけど、ディレイオンにリバーブをリバーブがかかるっていう風な、はい、エフェクターになってますね。ディレイオンにかかる。はい。まあ、ちょっと、まあ、もうちょっと音しますね。はい、綺麗ですね。そうですね。弦音が、うん、聞こえるけど、残響もしっかりとかかるっていう、ね、はいはいはい、いろんな想像が膨らみそうな。そうですね、いろいろインスピレーションが湧きそうな音ですよね。で、まあ、当然その先ほどリバー、あ、ごめんなさい、ディレイの部分ですね、はい、まあ、フィードバックとかミックスとかいじりましたけど、ね、そのディレイにかかるリバーブの部分も、まあ、ミックス、リケ、はい、もちろんいじることができるので、そのかかり具合、当然変えられるという感じになりますね。はいはい、まあ、薄くもできます。変わりますね。ちょっとその、まあ、やりようによってはちょっとそのケーブディレイみたいなのからこう、うんうん、もうちょっとこう広い空間にしたりとか、まあ、ちょっと狭くしてともちろんできるという感じですね。広げたりこう狭くしたり、はい、うん、気持ちいいですね。はい、はあ、はい、じゃあ続きこれもディレイですね。はい、ADT、 ADT、 ADT、 はい、はい、これも要するにリピート回数はまあ1回固定のディレイが2つ、うんうん、ディレイが2つあると、まあ、見ていただいたら分かるんですけども、ね、要するに超ショートのが1個と、はい、まあ、これもミスショートですけれども、まあ、ちょっと長くできるやつとって2種類入ってて、はい、まあ、そのこっちはだから若干ダブリングみたいにしつつ、はい、まあ、それに残響といいますか、リピートを1個足せるという感じですね。はい、ちょっと音聞きましょうか。はい、はい、まあ、いわゆる追っかけプレイだったりとか、はいはい、テンポ合わせてハモったりとか、うん、はいはい、いう使い方もできるでしょうし、ちょっとレトロな雰囲気を出したりとかね。じゃあ設定で結構変わりそうですね。そうですね、まあ、それぞれのこうサチュレーション、まあ、昔の要するにテープデッキで の、まあ、そのディレイテクニックをそのまま、はい、シミュレートしてますので、はい、
そのまあ、テープのちょっと今若干ノイズもね出てきましたけど、面白いですね、いろんな音が。なんかレトロなアナログ風な感じの音ですね、うん、はい、じゃあ続きまして、はい、こちらもディレイ、クリスクロス、ね、はい、クリスクロス、はい、まあ、こちらもなんか2種類のディレイがあって、これは要するにクロスフィードバックさせられるというようなもので、まあ、これも多分 100% なんでちょっと音聞いてもらって、はい、多分肝になってくるのが、はい、まあ、この、X フィードですね、はい、要するにこれによってその2つのディレイがだんだんミックスされてる感じがこれでできるので、はい、ステレオめちゃくちゃ気持ちいいですね。そうですね、今ステレオで鳴らしてますけれども、こう右左のがだんだんこうミックスされて真ん中になっていく感じが、下げちゃうと ほぼ普通のただのデュアルディレイ、はいはいはい、ね、下げるとこのよりこうミックスされていく、ね、はい、気持ちいいですね、このステレオ感たまんないですね、ね、ステレオ感鳴らす気持ちいいですね、お好みでも設定次第でかなりこう振ったりとかできそうですね、はい、かなりその空間系として非常に優秀ですね、はい、うんうん、面白いです、これは、はい、はい、では次、はい、こちらもディレイですね、はい、ラチェット、ラチェット、ラチェット、ほうほうほう、はい、でこれはまあとりあえず一回この、うん、はい、エフェクト今ここにね話してありますけど、何もかかってない、そう、オンの状態だとねちょっと何もかからなくて、はい、まあ、まずオンフにしていただいて、はい、そうすると、はい、まあ、このタイムで設定されている、うんうんうん、まあ長さ分、まあ、サンプリングされて、ほうほうほう、でオンにした瞬間からそれがそのループされるっていう感じになります、まあ、ちょっとこれもちょっと実際に音で聞いてみましょうかね、みたいな感じでずっとこうループしていくので、でオンになった状態だと上にも重ならないので、うんうんうん、上でこう何か弾いたりということができるっていう、シンプルにまあそういうそれだけというか、そういう機能のディレイですね。なんでまあそのこの後ろに例えばもう一個ループサンプラーとか置いて、はい、あ、なるほど、そっちで録音して、そうですね、はい、ルーパーとかで今のやつをどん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 重ねていったりとかっていうこともできるので、そういうまあ使い方も面白いかな、幅広くなりそうです、ね、はい、はい、はい、じゃあ次がテッセレーター、テッセレーター、テッセレーターですね、名前かっこいいっすねテッセレーター、さっきのラチェットとまあ基本的に同じような感じで、そのまあオンだと何もかからず、まあオフにした状態でこのテンポ分サンプリングしてオンにしたらそれを流すというのはラチェットと同じなんですけど、さらにですね、そのサンプリングしたのをこうプレイバックするその音をですね、いろいろこういじることができる、かなり見ていただいたら分かるんですけど、はい、すごいいっぱいいろんなスピードとパラメータがあってですね、ピッチも変えられるんですね、はい、かなりこうピッチちょっと面白いから変えてみましょうか、あ、面白いですね、どうなるとこれで変わるかな、ちょっとじゃあなんか弾いてもらって、はい、はい、弾いてるわけじゃないですよ、すごい、まあ、例えばこんな、ね、面白いですねこれは、はい、あ、なんでこれピッチだけプラス5で、あ、高くなってた感じですね、うん、あとスピードを変えるもできるので、はい、これも変えてみましょうか、はい、じゃあ同じ、はい、
ていう感じでもスピードを変えたりとかですね、まあ、かなりそのアイデア次第でいろんなことができますし、うんうん、まあ、そのパラメータにこうね、なんかフットスイッチアサインしたりとかして変えたり変えるというか、そのリアルタイムのコントロールしたりとかってもできますので、はい、でさらに、ね、うん、さっきのラチェットと同じで、この後ろにループサンプラーまた置いて、はいはい、一人でね、いろんな音を出し、足したり引いたりしながら、遊べるプレイできるという、そういうパフォーマンスも、まあ、アイデアしてかなり広がっていくものです ね。これ面白いですね。細かい調整が、今みたいなピッチの変化とか、ね。ちょっと難しいと思いますけどね。ね、楽しいと思います。はい。はい、ではですね、はい、続きまして、今度はリバーブですね。ああ、リバーブまたちょっと出されてます。はい、ダイナミックプレートってやつですね。ダイナミックプレート。はい、一瞬音聞きますか。はい、もう分かりやすいですね。響き綺麗。それからダイナミックルームですね。はい、まさにね、こう部屋感のある音という感じになりますね。はい、今回特にご紹介したこの島きた、太鼓の音、ね、はい、皆さん大好きですね、島。はい、でですね、今回この島、まあ、あのもうね、うん、島といえば、まあ、大体まあ音のイメージできる人多いと思うんですけれども、はい、2種類、タイプ、このシーン、シーンっていうのと、はい、ラスターですね、ほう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 、2種類あって、少しこのちょっとその島感が、はい、若干異なるというか雰囲気の違うものを2種類選べるようになってますので、はい、どこでできてもかな、X レベルもありますね、3つ上げつつで、はい、ちょっとフィードか、ちょっと強すぎるかな、はい、ちょっとこれで聞いてもらえればね、はい、今極端なねセッティングにしてますけど、綺麗ですね。ちょっと今ラスターとシーンを切り替えましたけれども、まあ、少しその雰囲気の違う感じが、まあ、ちょっとですけどもね。そうですね。はい、あるんですけれども。まあ、そういうのが選べて。まあ、かなりこれも細かく設定。まあ、もちろん、その島のピッチだったりとか、あ、はい、まあ、今ちょっといじりましたけど、ミックスフィードバックだったりとか、まあ、かなり、細かい設定がですね、できるので、かなり強力な、ね、このピッチ、今ちょっと変えてもらってもいいですか。これ結構好みで調整できそうですね。そうですね、はい、あ、ちょっと飛び道具的にも使えそうな、やろうと思ったらかなり、はい、うん、なかなか面白いですね、スペーシーな感じが、はい、たまらないですね、ええ、はい、では、はい、今 HXFX のね、追加分をちょっとご紹介してきましたけれども、はい、レガシーもね、かなり、まあ、たくさん。そうですね、増えてますね。ね、増えてまして、うん、なんか、本田さんがすごく気になるものがあるということで。そうですね、このブロンズマスターってかっこいい音したんで、ええ、ちょっと聞きたいんですけど。ちょっと攻撃的なんかね、はい、うん、ブロンズマスター、はい、でこれにこれも追加されたピッチ、はい、これなんて読むんですかね、シームシーズミックシンス、はい、でこれを追加してより攻撃的な、はい、そうですね、ちょっとで、まあ、今キャビンも外しましたが、はい、そうですね、すごいですね。すごいですね。
僕もこの音好きですよ。楽しいです、ね。はい、なんか遊べそうな感じがします。もうギターからこの音出てきたらもうみんなびっくりしベース音のギターが混じってはい、いいと思います。ありがとうございます。ちょっと紹介したいです。はい。そのような形でですね、はい、まあ、追加されたアンプとエフェクター、はい、ご紹介してきまして、で、今回のバージョンですね、ちょっと機能の方も少し、うん、まあ、ね、今ね、使ってる方に特に、まあ、聞くというか、機能で、はい、まあ、そのインプットのね、ギターパッドとかを、まあ、プリセットごとに管理できるようになったりとか。そうですよね、今までグローバルだったのは。まあ、あと、うん、まあ、すごい、細かな話ですけれども、はい、モブの挙動が少しね、変わったりとかっていう形で、そういう細かいところに、はい、より使い勝手もね、細かいところで追求していくような、はい、まあね、小さなマイナーチェンジではありますけれども、でもいいと思います、はい。機能のアップがしておりますので、はい、その辺もね、ぜひ、チェックしていただければと思います。はい、ね、で、すでに、まあ、3.15、この、バージョン 3.15 は、まあ、リリースするという感じになっておりますので、はい、まあ、もちろん、お持ちの方は、入れていただく、はい、そうですし、まあ、あとお店の方ですね、そうですね、試していただければと思います。はい、池崎各店でお試しいただけますので、そちらの方ですね、もう実機を触っていただいて、ね、音出していただいて、はい、ぜひチェックしていただければと思います。はい、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。